きですね、マウンド上。これも楽しみですよ、早いしフォークはあるし、今日のになりました。まあ、このスミスも非常に三振が少ない。ツーナッシング追い込んだ。もう投げるんじゃないでしょうかね、日本で、速球。じゃあこのスミスから三振を。あ、打ちな。あ、センターバックする、新庄バックする。なかなか三振しないそうですね。ただあの高めのボールを振ってしまうというね、なるほど。ビジオという選手は今シーズン162試合すべてに出場したんですよね。フル出場、レギュラーシーズンではすべて二塁手として守りましたから、今日の外野は初めてです。今日はレフト、あるからね、あ、バットが折れた。セカンドの野村です。一塁のイーダー選手がね、いい走塁を見せたんですが肩を故障しました。さあ、2アウト2塁で、やっぱ素晴らしいですよね。ランナーをきっちり進めてくるあたりはね、派手なピアスもありますね、そしてファールです。グリフィー・ジュニアを追い込んでいます。あ、いいボール、ナイスボール。145キロ、手が出ませんでした。ちょっとしかしこれは主の打席になります。フィルダーです。はい、もしホームランが出れば。そうなんですね、決勝ホームランになるかというところなんですが、打ってファール、小指をこうかけてですね、打ちに行く。それだけそのヘッドを効かさなきゃ俺はダメなんだ。ファール、これもファール。今度が8球目。よく落ちてますよ。落ちてますね、ふるさとに帰れて嬉しいというねコメントもありましたけどもね、ができるということで、あーっと空振り。これもスイング、3つの三振を奪っています。今度も追い込んで外角、まっすぐたんでしょうね。そうでしょうね、で自分のピッチングをしたということでバッティング。さあ、ツーアウトランナー二塁。あ、バット出た、スイングアウト。フリンゲ一塁へ投球する。